reaches the battlefield. Smash them! All troops deployed. 俺はヒーローじゃない。呪術師なんだ。Okay. 因果応報は全自動ではない。悪人は法の下で初めて裁かれる。不平等な現実のみが平等に与えられている。みてえな想像力の感受性で一丁前に息をしろ。自分の良心に従って人を助ける。後悔、恥辱、人間的な感情がここまでだな。病気を失ってた。俺は強くなるんだ。そのためなら何だって。自分の良心に従って人を助ける。人間の負の感情が呪いの源になる。悪人が嫌いだ。サラチみてえな想像力と感受性で一丁前に息をしやがる。不平等な現実のみが平等に与えられている。因果応報は全自動ではない。悪人は法の下で初めて裁かれる。そのためなら何だって。俺の性別も知らず巡りなんて名前を付けられたし、全部払えたか。
純粋、後悔、事情、人間の負の感情が呪いの源になる。疲れた。自分の良心に従って人を助ける。俺は強くなるんだ。そのためなら何だって。因果応報は全自動だ。悪人は法の下で初めて裁かれる。ここまでだな。気を失ってた。俺の性別も知らずめぐみなんて名前を付けた父親は今もどこかでのうのうと生きている。全部払えたか。因果応報は全自動ではない。悪人は法の下で初めて裁かれる。悪人が嫌いだ。更地みてえな想像力と感受性で一丁前に息をしやがる。邪魔だ。自分の良心に従って人を助ける。やってやる。俺は強くなるんだ。なんだって。人生、後悔、事情、人間の負の感情が呪いの源になる。性別も知らずめぐみなんて名前を付けた父親は今もどこかでのうのうと生きている。